こんにちは、ひろちゃんです。コメントで秋ジャガを作ってみたいのですが、マルチは何色がいいですかというコメントですが、ジャガイモにマルチをするのは太陽の光を受けてジャガイモが緑色になることを防ぐためにマルチをするので黒がいいのですが、秋用のジャガイモは夏に植え付けますので黒のマルチをそのまますると太陽の光が黒は吸収しますのでジャガイモがダメになります。ですから裏が黒で表が白のビニールがありますので、ポリがそれだったらよろしいかと思います。春ジャガは黒そのままでやってもいいんですが、秋ジャガの場合は夏に定植しますので黒だけのマルチではちょっと心配があります。白黒のポリを使われたらどうでしょうか。ありがとうございました。2個。